今日はスタイル欄に入力するプロンプトの大文字小文字の使い方を改めて解説するよ。このチャンネルの最初期の動画でこの話題をテーマにしたんだけど、昔の私は経験不足、検証不足で間違った説明をしてしまったんだ。間違った説明を放置するのは良くない。だから改訂版の動画を作らせてもらったよ。スノは大文字と小文字のプロンプトを全く別のプロンプトとして認識している。例えば小文字ジャズと頭文字、大文字ジャズと大文字ジャズ、スノでは全部微妙に効果が違うよ。小文字ジャズは小文字ジャズの文字が含まれた曲を、頭文字、大文字ジャズは頭文字、大文字ジャズが含まれた曲を学習元にする。かなり変な表記をした場合はどうなるか。 A だけ大文字ジャズとプロンプトを入力したとする。この場合は全く効果が出なくなるよ。 A だけ大文字ジャズの学習元がなかったってことだね。この結果からスノは大文字小文字を同じ文字として読み替えないことがわかる。そして正しい表記をしないと学習元が減り、効果が出ない危険があることもわかるね。じゃあ正しい表記ってなんだろう。一応ここで英語の基本も話しておくよ。全部大文字の表記は頭文字を取った略称。例えば EDM や R&B で使われる表記だね。頭文字、大文字、長いから頭文字って略すよ。これは固有名詞の時に使う表記になる。スノで作った曲を配信してみようと音楽配信に挑戦した人もいると思うけど、英語の曲名を全部小文字にしちゃうミスをやらかした人もいるんじゃないかな。プロンプトの話だと国名や地域名を小文字で入れちゃうミスが多いかもしれない。小文字でも効果が出る場合はあるけど、頭文字の方が基本的に効果は高くなるよ。略称や固有名詞以外は小文字で表記する。まあ大体のスタイルはこれに該当するね。だからプロンプトは小文字だけを使う。そうしてもそこまで不都合はなかったりする。でも小文字では効果の出ないスタイルも結構あるから、その辺は注意が必要だね。かなり長くなってしまったけど、これで基礎知識の説明は終わり。英語のルールに従って表記するのが理想。まあ面倒なら全部小文字でもいいかな。でもこの入力規則をあえて破ることで面白い効果を出すこともできるよ。今日の動画は表記を変えて効果を変える3種類のテクニックを紹介していくよ。まずは大文字、頭文字を小文字にしてみる。こうするとプロンプトの効果が弱まるよ。例えば大文字 EDM をあえて小文字 EDM と表記する。間違った表記だから学習元は減るよね。スノは学習元が減るほど効果が弱くなる。つまり小文字 EDM は効果の弱い大文字 EDM になるんだ。大文字 EDM1 個でも効果が強すぎるときは小文字 EDM を使うといいってことだね。それじゃ実際に実例を聞いてみようか。 EDM、R&B と2つのスタイルを混ぜてみる。 EDM と R&B の片方を小文字にしてみて、曲調がどう変化するか聞いてみよう。こんな風にかなり効果量が変わるから、いろいろな場面で使えるテクニックだと思うよ。次は小文字を頭文字にしてみよう。この場合はプロンプトが強調される。例えば小文字ハッピーを頭文字ハッピーと表記する。ハッピーは普通は小文字で表記する単語だね。でも頭文字で表記する場合もあるよ。
例えば曲名がハッピーなら頭文字になる。他にも文頭がハッピーでも頭文字になるし、強調表現で頭文字ハッピーを使う場合もあるね。要はハッピーという単語を強く主張したい。頭文字ハッピーはそんな時に使われる表記だよ。ハッピーを強く主張したい曲は当然ハッピーな要素が強いはず。だから頭文字ハッピーをプロンプトにすればハッピー要素の強い曲だけを学習元にできる。つまり頭文字ハッピーは小文字ハッピーよりも学習元が優秀でハッピー要素が強くなるよ。じゃあ実際にどんな感じになるのか、小文字ハッピーと頭文字ハッピーの違いを聞いてみてね。ハッピーな要素が強くなるとは何か、実例を聞いて分かってくれたと思う。ただこれは誤解しないでほしいんだけど、実は頭文字ハッピーは効果は弱くなってるんだ。学習元を絞ってハッピー要素は強まった。でも学習元が減って効果は弱くなったんだ。つまりプラスとマイナスが同時に起きてる。ハッピーはプラスが上回ったけど、マイナスが上回るプロンプトもあるよ。こうなると逆にプロンプトが弱体化する。小文字から頭文字に変える強調テクニックは逆効果になる可能性もあるから注意してね。最後に小文字を大文字に変えてみるよ。これはかなり特殊な効果になるんだ。まずそもそも単語を全部大文字にする、それ自体がかなり特殊なケースだよ。だから効果量は思いっきり下がって、多くのプロンプトでは微妙な効果になるよ。ただ学習元が特殊なケースだけになるから、珍しい効果が出る可能性はある。でも珍しい効果が出る可能性は数パーセント程度。大抵は効果量が激減するだけだね。大文字で珍しい効果が出る例を紹介するよ。例えばこの動画の BGM のピチカート。ピチカートはピチカート音を出すプロンプト。ソロ演奏で明るい曲になりやすい。でも大文字ピチカートにした時だけは明るさが消えて暗い曲調になるんだ。かなり明確に曲調が変わるので、ピチカートが好きなら使ってみると面白いよ。もう一つプロンプトを紹介してみようか。同人もかなり変化が面白いよ。同人は同人音楽のプロンプト。アップテンポと高速の伴奏が特徴だね。小文字だとゲームミュージック風になる。派手さを抑えた BGM 的な感じかな。これを大文字同人にすると派手なダンスミュージック風になるんだ。具体的にどんな変化になるのか、実例を聞いて確かめてみようか。大文字プロンプトは稀に面白い効果を持つ。その実例を聞いてもらったよ。
今日解説した内容を改めてまとめてみるよ。1の小文字にする方法は無難に使える。大文字や頭文字のプロンプトの効果を少し落としたいときに使えるテクニックだね。2の頭文字にするテクニックも有用だよ。この方法でしか出ない曲調はたくさんある。逆効果でプロンプトが弱まるリスクもある。それでも優秀なテクニックだと思うよ。3の大文字にするテクニックはあまり有効なテクニックではない。良い結果になる可能性が低すぎるね。大抵は微妙な効果になるだけだと思うよ。前の動画では3を推奨しちゃってたから、改訂版の動画を作ることにしたんだ。でも高結果になる場合もなくはない。実験的に使うなら面白いと思うよ。今回の動画は説明することが多すぎて長い解説ばかりの動画になっちゃったけど、スノの最も基本的な性質だからね。覚えておくと役に立つと思うよ。それじゃ、またね。